時は西暦22年、愚かな技で滅びた前世、はびこりますは魑魅魍魎。ここは新宿獣町、人にあだなす獣どもはみんなまとめて面倒を見ます。今宵は野生の血が騒ぐ。ハイパーポリス、ここに参上。派手に騒いじゃヤッコさんも歌舞伎町にはいねえな。夏日、U ターンだ。はい、先輩。バカ野郎。そろそろ警視庁の団体さんが来ちまうぜ。早く片付けないとおまんまの食い上げだ。文句あるなら言ってみなさい。ちゃんと話を聞いてあげるから。過当な人間の肩を持つギリデンスが、我らが人間の命をいただくのは当然の権利だ。今はそんな世の中じゃないのよ。こちら4号機2丁目の廃墟ビルでターゲットと臨戦中らしきハンター2名発見。夏希、ポケットしてんな。もう一回。かわいい。
懐かしい匂い。バタネン先輩。先輩。大丈夫かよ、夏希。先輩。どうした？どっか痛いのか？おい。無事でよかった。逃げられちまったようだな。そうみたいですね。なに？逃げられた？ってね、簡単に言わないでよ。知っての通り、我がポリスカンパニーは国家警察じゃないんだな。犯罪者を捕らえて初めて賞金がもらえる民間会社なんだな。しかも経営苦しいんだよね。そこんとこもう少し組んでもらってだね。え？いや、なん聞いてるの、夏希くん。あ、はい。知っての通り、今の時代は価値観の違う多種多様な種族が共存している。中には不満を持って犯罪を犯す者がいるのも当然のことだろう。しかしだからこそ我々バウンティーハンターがそんな犯罪者を捕らえ、法と秩序を守り、人々の生活を、平和を守ることが必要不可欠なんだな。て、もしもし。とにかく賞金首を逮捕しなきゃ我が社にはビタ一文入らないのよ。君たちのお給料だって歩合制なんだから、基本給だけじゃやっていけないでしょうに。それなのに何なのこの請求書は。昨夜の一件、警視庁のパトホバ壊したんだって。しかし無駄神係長、それはターゲットが。あ、いや、そりゃ分かってる分かってるけどもね、バタネン君、うちみたいな中小企業は立場弱いわけよ。分かってよ。本当君たちだけが頼りなんだから。本当に僕だってね、一応これでも神様なんだよ。なのに、なのに何の因果でこんな辛い立場にいなきゃならないの。上からは押さえつけられ、下からは突き上げられ、毎日毎日ああでもない、こうでもない、そうでもないって。もまた無駄神係長のぼやき？ねえねえ、マスターが入れてくれるホットミルクっていつも美味しい。いくらおだてたってお代はいただきますよ。やっぱりダメ。夏希。はい。今度よ、夜明けのホットミルクを二人で飲まないか？こちらバタネン藤岡。おお、いつも悪いな。何？わかった。5分で行く。夏希、行くぞ。待ってください、先輩。ごちそうさま。つけといてください。頑張ってね。おとなしく人質を解放して投降すれば命だけは。うるせえ、俺が加藤なじみのよそって何が悪い。助けて。人類は国際保護法で守られているのよ。夏希、あんな奴に何言っても無駄だ。だって見てみろ、興奮しやがってすっかり野生化しちまってる。あいつは分かってるだけでも26人は殺してる。国から射殺許可だって出てるんだ。でも人質が。俺がおとりになってやつの気を引く。その隙を見て撃て。それなら私が。接近戦は得意だし。ダメだ。
女の子にそんな危ないことさせられるかって。いいか、これは班長命令だ。先輩。夏希、前置き長いからな。いい加減に人質を話し合われ、この同族の恥さらし野郎が。貴様こそ人間どもに媚び売る愚か者だ。ウルフ一族の誇りをなくしたか。今、撃て。はい。ああ、しまった。夏希は銃が苦手だったんだ。バタネ先輩に当たっちゃった。先輩！仲間に撃たれりゃ貴様も本望だろうよ。夏希、仕留めろ。え？何？あ、危ねえ。落ちるぞ。脅しじゃなくて本当に切っちゃうからね。俺が、いや僕が悪かった。それじゃあ引き取りお願いします。チッ、オリガンのやつに先を越されたな。まあ、雑魚は施設警察に任しておくさ。ああ、それからここにサインを。あ、どうも、バタネ先輩。すみません、私が不慣れなばっかりに。いいんだ、後にした俺が悪かった。気にするなって、俺は不死身のワーウルフだぜ。ぐっ、ちょい頭に穴が入っただけだ。なに、満月になりゃ。あの、こないだ満月になったばかりですよ。はあ。夏希ちゃん、どうしたの？大事な剣がボロボロになっちゃったな。あら。おいちゃん、この剣ここで直せますか？なあ、これひどいね。専門店に持ってった方がいいよ。お金ないです。しょうがないな、私もあんまり詳しくはないんだが、まあ預かっておこう。 2,3 日中にやっておくから。ありがとうございます。おいあれが新宿支店のナンバー2ですか？いや、バタネン藤岡くんが入院しているので、彼女が今実質ナンバーワンだ。え？夏希くん、ちょっと。え？何でしょうか、係長。今日付で八王子支店から赴任した近藤直子くんだ。しばらくの間、夏希くんの新しいパートナーとしてよろしく頼むよ。はい。化け猫がパートナーか？化け猫だなんて、夏希ちゃんは立派な猫マタハーフなんて。あの、すごい胸板ですね。笹原夏希です。私もお新米ですけど、よろしく。化け猫なんかとじゃれたくないね。あんたみたいな化け猫がナンバーワンだって？冗談じゃない。どちらが優秀なバウンティーハンターかすぐに分からせてあげるわ。なんなのあの子。夏希ちゃんを目の敵みたいに、化け猫化け猫って。夏希くん、気を悪くせんでくれ。彼女な、幼い頃にご両親が魔物に殺されたんだそうだ。それで。でも大丈夫です、私こういうの慣れてますから。夏希ちゃん、えらいな。気持ちいい。ミュー。近藤さん、私が向こうに回り込むから挟み撃ちにしましょうよ。あんたの力は借りないよ。あんた邪魔。はい。
魔物は人間の敵だ。絶滅すればいいんだ。とにかく大物の情報をちょうだい。賞金がバカ高いやつ。え、ああはい、大物ね。大物っと。大物ですか。すごい、ワクワク。これなんかどうですか。どれどれ。目の105号。ああ、私この人知ってる。知ってますよ近藤さん。お世話様。近藤さん待って。来るな。悪いけどあんたが来ると足手まといなんだよ。知ってるんだろ、さっさと吐きな。知らねえよ。よし、いい覚悟だ。おい、やめて。脅しじゃないよ。分かったらさっさと吐きな。あら、夏希ちゃん、いらっしゃい。どうかしたの？私、才能ないのかしら。才能って？お仕事の適性合ってないような気がするの。あの近藤って女の人のこと？うまくコンビが組めないの。それに私、バタネン先輩に大怪我させちゃったし。失敗なんて誰だってあるさ。夏希ちゃん、自信をなくしちゃダメだよ。そうよ、ホットミルク飲んで元気出して。うん。美味しい。そうよね、私が今のお仕事続けてるのだって、この立花さん夫婦や私の好きな人たちが平和に暮らしていけるようにって。このエマージェンシーコールは。近藤さんの身に何か起きたんだ。俺様を逮捕だぞ。うるせえが笑わせるぜ。シルバーチップが。お前には聞かへんよ。大変。そういうことするなんて許さないんだから。夏希、貴様か。また会ったら。逃げ、こいつはあんたなんかの手に負えないよ。私だって一応プロのバウンティーハンターなんだ。これって、しまった。剣は正義のおいちゃんに預けたんだっけ。で、銃はバタネン先輩の息以来封印中。ひょっとして私ってずっと丸腰だったの？バカバカバカ、私のバカバカバカ。貴様から先に始末してやる。かくなる上は封じ。ラジ、力を貸して。おつや。隠れても無駄だ。そうか。あ、折れてる。
夏樹、私あんたに。いいの、近藤さん。でも、すべての魔物が悪者じゃないわ。付き合えば分かってくれると思うけど。見つけた、見つけたで、あいつはうちのもんや。おお藤岡さん、病院内で何見てるんですか。いいじゃない、体力有り余ってんだから。お見舞いの方、見えてますよ。え、あの、こんにちは。マジ、いやわざわざありがとう。お元気そうでよかった。あ、おかげさんで。ところで、近藤さんだっけ、彼女どうしてる。今、集中治療室でバイオ手術受けて、なんとか体も元に戻るそうです。おー、そりゃあよかった。でも、保険が半分しか下りないとかで、会社に借金したそうで、当分辞められないってぼやいてました。あー、そりゃお気の毒。あれ、バタネ先輩、それ何ですか。どれ、違うよ。バタネ先輩、エッチ。嫌なこともたまにはあるけど、やっぱり私、今が一番好き。絶対見ないとダメだよ。